ぐるみたいなさ、去年までそんな技術見たことなかった。これすごいな。頭灰だらけだもんね。やっぱシャワーしないとダメだ。あ、これわかるわ。あれこれさっきのなんか違うっけ？なんか CM かなんかで使ってたよね。塊顔に当たったんだけど。マジで大丈夫？